ロヒさん、おはようございます。昨日はありがとうございました。ごちそうさまでした。とっても美味しいお好み焼きだったん で、はい、で今日の朝から早速、はい、これは有名な環状線ですよね、大阪の。はい、今ここから入ります。ここから入るんですよね。阪神高速からこう流れてきて、でここで、入りますということですね。はい、ここがね、天保山の、はい、これがショートコースになる。これはショートコース、はい、環状線の、はい、まあ、一番盛り上がってた時の第二世代、はい、2回目に盛り上がってた時に走ってたコースですね。なるほど。初めてなんですよ、自分はこれ走ってるというか、はい、もう回してる場合です。普通のに走ってるお昼の時間帯で、でも夜のこの環状、族という中ね、よくアメリカでもね、はい、みんな知ってますよね、はい、その言葉が、はい、大阪の環状族って、やっぱり昔からこのコースを夜中に通る人が、はい、 で、 はい、で、わお、かっこいいマイバッハ、ナイスなマイバッハ、かっこいい車多いよね、日本は本当に。で、この夜をもう走る、ホンダが多いんですか、なんかイメージ的には。一番、まあ、ホンダ車も多いんですけど、一番最初のシビック、グランドシビックとか、あの世代の時はもうシビックスターレットとかなんですね、KP のスターレット。なるほど、 KP 持ってました、ね、昔。僕はもう第二世代の方になるのがターボ車が多かったですね。なるほど。シビックも多かったですけど、ここからまたショートコースで環状、これですね、周りなんですけど、なんで走りたいのかって分かるような気がしますね、これ見るのか。アップダウンもありますね。そうですよね、カーブが多くてアップダウンもあって、まあ、スムーズな道路だっていうのもあるんですよね。もう走り屋たちは一番左から一番右で、ね、ビルとビルの間をね突っ込んでいくんですよ。なるほど。一つの名物コーナーみたいな感じでそういうことね。あ、ここですね、はい。あ、これなんか映画になんか出てくるようななんかワンシーンっぽいですよね、これ。4速5速全開で入って、ここで2速までブレーキングして、はい、でこのカーブから、はい、これ2速で、はい、でここからまたカッと立ち上がるような感じ。あ、なるほどね。今はこの先にオービスがね、あるんですけど、はい、昔はなかったんですよ。なるほどね。なのでここをみんな全開で立ち上がって、はい、で今オフィスでやっぱり車のナンバーなどをスキャンされて、はい、では走り屋対策です。対策、あ、これですね。そうです。なるほど、ごっついですね、はい、これがなかったら全盛期の頃はね、この横の出口のこの側道にみんな車止めて、はい、ここを走ってるのを見てたんですよ。なるほど。あ、なんか深い歴史のある夜の、でも有名ですよね、アメリカまで全世界で知られてますよね、はい、そうですよね、はい、すげー。ここも名物のコーナーで、ね、はい、ここよく当たったりとかね。あ、ここにあったんですか、はい、やっぱり事故とかもあるんだろうね。さっきね、環状合流車ここです。あ、なるほど、ね、ここから入ってきたんですよ。で、今ショートコースからなんかまたロングコースの方に、はい、今ショートコースを一周回ってきました。ああ、一周だったんですね、はい。なので環状なんでループなんで、はい、そのループが3個あるんですよ。なるほど。うちのチャンネルの、キャサリンちゃんがいるんだけど、ジムニー乗りのアメリカ人なんだけど、この色、これジムニーですよね。そうですね。可愛いよね。彼女も同じ仕様のこの緑の色のやつに乗ってます。すごい、もういきなりもう大阪ってなりましたよねここは何ていうところですか。ここはなんばグランド花月っていうところの裏側になるんです、はい、なるほど、知ってます。ここ、うん、来たことあります。ここは花月なのか、はい。あーちゃん、今日の大阪観光はこれ最高じゃない。この2台でかなり目立ってるでしょ。え、サンサンとサイオン GTR で大阪の観光最高だよね。これはね、トレキシさんのおかげです、本当ですね。ニノさん、これちょっと目立ってるのかな、これ走り回るところ、この2台で
かなり有名なやつで見られてますよね。じゃあ行きましょうか。よろしくお願いします。ここが初めてだよね。心斎橋の商店街です。いいよね、人が多い、すごいいいよね。でも雨で濡れない、かっこいいよ、こういうね、買い物のできる。俺は 2,3 回ここ通ったことあるんだけど、いいよね、雨の時だとね、これ濡れない。これは有名ですよね。有名ですね。はい、ここの前でやっぱりツーショット欲しいですよね。ちょっと写真撮りましょう。やっぱり大阪に来たっていう証拠写真を残さないといけないので、あちゃんとひーたんのここでグリコのポーズいいね。え、カラテキッドダニエルさん大阪の王将、これは餃子のところですか。この王将、餃子、いいね。まずやっぱり大阪といえばたこ焼きですよね。朝から美味しそうなたこ焼きを食べてみたいなと思う。早いよね、手の動きがすげえ早い、めっちゃ早い。勉強になります、こういう作り方ですよね。これたこを入れて、早いよね、手の動きが、さすが。たこ焼きだよ、たこ焼きだよ、すごい美味しそうに見えるじゃない。見て、作りが最高。いや、食べたい。あちゃん、どう？腹減った。で、あちゃんの後ろ見てこれカニマンじゃないんだよね、タコマンタコマン美味しそうですよね。なんか塩だの、何、マヨと、ソースとソースマヨとですよね。塩があります。塩っていうで食べたことないんですけど、やっぱり最初はマヨとソースマヨで食べたいなと思います。定番ですね。定番ですね。すごい美味しそう。はい、ありがとうございます。いいね。3種類があったんですね。で、ソースとソースマヨと塩もあったんだけど、とりあえずこれからまた3軒ほどにもあるということで、とりあえずこの10個入りのソースマヨの美味しそうなたこ焼きを、買ってもらいました。はい、じゃあ、ひーたんがどうぞ。暑いと思うよ。気をつけてね。暑いよ。だから動いちゃって。だから動いて。泳いで。生きてるカツオ。本物のたこ焼きだよ。はい、ひーたんどうぞ。暑い。これ。いただきます。ちょっと暑い。中が暑いだろうね。美味しそう。はい、どうぞ。やばい。おお。他と違うんだよね。ニノさんどうぞ。じゃあ行きますよ。いいよ。じゃあいただきます。どうぞ。美味しいね。まさ、ぜひぜひぜひ。はい、じゃあ一個いただきます。いただきます。ここはやっぱり有名だよね、ニノさん。ここはね、カニの日、6月22日はカニの日ですね。並んでます。すごい行列が、カニマンで並んでるよね。すげえ列、ここまで並んでる。うわー、階段まで無理かな。もう完売になるんじゃないね。すごい元気な街ですね、大阪。だよね、本当にすごい人が、雨なのに、はい、ここまでよね、盛り上がるところですごいよな。これですね、新登場のカニマンですね。これは食べてみたいと思う。肉まん大好きな俺にはカニマンも美味しそうな感じもしますよね。1個500円で。で、マスター何だったっけ、1人に1個しか、1個だけです。1個だけですね、
わあ、美味しそうなカニまん。俺は肉まんとカレーまん、もう肉まん、カレーまん、もう豚まん、ピザまん大好きなんですよ。そうなんです。なので多分カニまんも、はい、で食べたらすごい美味しいと思います。僕も初めてなんです。え、そうなんですか。そうです、初めて。おー、いいね。じゃあ並ぶ、ね、待つ価値があることですよね、はい、そうですね。あーちゃんは肉まんも好きでしょ。大好きね。ピザまんも美味しいだろ。ねえねえねえ、これカニまんというのはね、カニ、カニって何と書いてあるの。カニのカニ道楽、お店の名前ですね。あ、カニ道楽ね。あ、これ美味しそう。食べたことある。これないんですよ。で大阪の方でも食べてないですね。初めてです。おー、じゃあちょっと食べたいと思います。あーちゃんどうぞ一口。マヨネーズとかかけますか。これ、ね、お、マヨをかけるのか。中華からしマヨネーズ。なるほどね、はい、なるほど、からしマヨがいい、なんか合いそうだよね、はい、熱い怖い。うーん、まだパンしか食べてない。パンしか食べてない。美味しいよね。でも美味しいよ、うん、はい、カニの方まで次ので、でここにちょっとマヨネーズかけるのかな。おー、ありがとうございます。はい、はいよ、カニマン一口だけ。すごいよこれ。お、食べたい。初めてですね。カニの匂い、うん、なんか肉、なんか肉まんに、なんていうのかな、すごいいいよね。え、待って、マヨネーズかけないと。あ、ちょっとマヨネーズじゃかけてもらいましょう。はい、はい、ありがとうございます。熱い、熱そうだよね。まあ、猫舌だからね、パパは。おぉ、初めなんか新鮮な味っていうか、肉まんの味を知って美味しいよね。ね、これ美味しい。これ1個いくらですか。500円。500円ですね。美味しいですね。兄ちゃんどうぞ、よかったら傘持ちます。はい、どうぞ。マヨネーズかけてもらいましょう。みんなでちょっと食べましょう。で1個しか買えないんでね、1人は。うん、なので2個でシェアで。はい、すごい美味しいよね。うん、柔らかい美味しいカニ肉、ね、いいね。いいよ、ニノさん。ニノさんも食べた。僕もマヨネーズ舐めてる。マヨネーズだけ舐めてるのか。じゃあいただきますね。ちょっとマヨネーズかけないと、ね、中に、ま、マヨラーなんで。はい、カニの風味がすごい、ね、いいね。食べやすい。これは何個でも食べたくなったね、あっちゃん。うん、でも一人一個。え？しか言ってくれないんです。もう一人買ってくるよ。また並んで。いいな。美味しいです。はい。大阪人でも食べたことない二人です。これどんな反応なのかなって、逆に外国人の目線からどんな反応なのか。うん、日本人に。カニ出る。カニ。カニ。いいね。はい、どうぞ。おお、マヨ。マヨネーズ。いいね。日本じゃないとこういうのはねないんだよ、ニノ、ね、あんまりここまでかわいい美味しい、かわいい発想のことはやっぱり日本だよ ね、 スイーツ、え、三つ星スイーツ。あれ、星が入ってますね。星が入ってるんだよ、やっぱりいい名前選んだだろ、星。これ焼き芋、すごいいい匂い。いい匂いよね。甘そう、めちゃくちゃ。芋がでかいよね、あちゃん。大阪に越すかも。見ると大阪好きになったか。いいね。GPR と食べ物もそれ以上、ね、人間はいらないですよ。いらない。交差点、一
人が多くてコロナの時はここ10人ぐらいしか通ってなかったです。ああそうなんですか、はい、フリークラウンだ。おーおーいいねクラウンが張っていい車走ってるよね朝からいろんな旧車とかもね、うん、いいな。大阪に行ったら551食べてみてっていうコメントがあったんだよね。今買ってきたのは芸人さんの人形焼きって面白い。